皆さんついに出ましたね。DJI から新しいジンバル RS4 と RS4 Pro が発売されました。で、パッと見はですね、ほぼ前モデルと一緒なんですけど、パッと見じゃね全然違いがよくわからないんですけど、でも細かいところいろんなねボタンが追加されたりとか新しい機能が搭載されたりとかしていて、で結論から言うと実際使ってみて非常に良いです。それで今回はこの RS4 と RS4 Pro に加えて DJI Focus Pro っていうこっちね今ついてるんですけど、ここにライダーフォーカスっていうものが、でこれがマニュアルレンズ、今ねシネマレンズがついてるんですけど、これオートフォーカスついてないので常に手動でやらないといけないんですけど、それをオートフォーカス化してくれるギアというか機材なんですけど、これも一緒に発売されまして、でこれもねすごいいいです。今実際使ってるんですけどめっちゃいいです。これは後で説明するんですけど、ざっとこの RS4 と RS4 Pro がどんな機能を盛り込んできたのかっていうのを一気に紹介しますね。まずは RS4 の新機能から説明していくと、結構ね新機能いっぱいありまして、で1つ目がこのチルト軸アーム、この縦のアームが約 8.5mm 延長されましたと。でここが長いと何がいいかっていうと、たまにねカメラの重心が上の方にあるカメラがあって、で例えばなんですけど、ここ目いっぱい下に下げてでバランス取ろうとしても重心が上の方にあるカメラって結局バランスが取れなくて使えないっていうことがたまにあるんですけど、そういったことがかなり少なくなるんじゃないかなと思います。 RS4 の積載量が MAX3kg なので、僕3kgを超えるカメラってねほとんど持ってないというか、今も多分持ってないんですけど、3kg あれば、大体何でも乗りますと。で今回はこの3軸、こことこことここにテフロン加工がされていて、よりスムーズに動きますと。で次は第2世代縦向き撮影ネイティブ対応で、これも結構便利で、ここのネジを緩めて、でここロックを解除するとここ外れるんですね。でこの同じプレートの裏側にですね、またこのコネクターというかねはめる部分があるんで、こうはめます。でネジを締めてちゃんと固定すると、これでもう縦向きの撮影がいつでもできると。次が新ジョイスティックモードスイッチで、これはね前作 RS3 にはなかったんですけど、この左側スクリーンの左側にねスイッチが追加されまして、このジョイスティックモードスイッチっていうのを切り替えることによって、でこのジョイスティックの機能を、ズームを制御するか、それともこのジンバルを制御するかっていうのをこのスイッチ一つで自由に切り替えられるようになりましたと。結構便利ですねこれは。でその次が新 RSA 通信ポートが搭載されましたと。で今までは RS3 には搭載されてなかったんですけど、今回の RS4 はこのジンバルを持った時にこの左側の NATO ポートの内側ですね、ここに RSA 通信ポートっていうのがあって、でここでこのRSA のこの通信ポートに対応している機材を取り付けると、いろんな操作することができる機材をつけて、いろいろ便利に拡張性が格段に向上しましたということです。で今ちょっと取り付いてはいないんですが、このフォーカスモーター、このフォーカスモーターの速度も 30% 速度が向上したということです。そしてこれが、DJI BG70 っていう大容量バッテリーグリップっていうやつなんですけど、これが RS4 は対応しましたということで、こんな感じで RS4 に取り付けて使用すると駆動時間が最大29時間半ですと書いてあります。29時間半使う人はねなかなかいないとは思うんですが、このバッテリーグリップからなんか電源をアクセサリーとかに供給しながら撮影とか結構あったりするので、ちょっとね重量はありますけど、電源バッテリー容量が必要な人はこれを使用することも可能ですということになっております。
続きまして RS4 Pro の方なんですけど、こっちは積載量が MAX4.5kg までいけます。なので例えばですけどコモドとか、あとはソニーの FX6 とか、あと今ねこれはキヤノンの C70 に EF マウントのシネマレンズの 20mm かながついてるんですけど、これくらいのセットアップだと RS4 Pro からすると結構ね軽い部類、余裕に動かせるっていう感じがします。ちゃんとバランス取っていればブルブルブルって触れたりとか、なんかそういう感じ、そういう動きは今のところ一切ないです。余裕で動いてる感じがしますね。っていうのもジンバルのモータートルクも 20% 強化されているらしくて、それも影響あるかもしれないですけど、変な動きとかは今のところ一切ないです。そして RS4 Pro の方にも、ちょっと今ね外せない、いろいろコードがつながってるんで外せないんですけど、こっちも第2世代縦向きネイティブに対応しているので、プレート外して角度を変えてつけるだけで縦向き撮影に入ることができます。で RS4 Pro にもさっき RS4 にも新しく搭載されていた新ジョイスティックモードスイッチが同じ場所、スクリーンの左側に搭載されています。そして RS4 Pro ももちろんこの DJI-RS-BG70 大容量バッテリーグリップに対応していて、でこっちはね駆動時間、最大駆動時間は29時間らしいです。 RS4 Pro は29時間半って書いてあったんで、30分少なくなりますが、そうは言っても、29時間駆動するらしいです。そしてこのカメラに今取り付けてあるフォーカスプロライダーがですね、前モデルから比べて検知範囲が約3倍に増えました。で最大 20m 先の被写体までオートフォーカスすることができるようになりました。で前モデルから 77% 増加した最大76,800点の測距点を検知でき、被写体となる人物の輪郭を検知する精度が向上し、効率的にフォーカスします。で僕はね持ってないんですけど、DJI トランスミッションとこのプロライダーをつなげると、RS4 Pro を介してつなげると、ライダーと DJI トランスミッション間の直接の電源供給と通信を同時に実現しますということです。僕はちょっとトランスミッション持ってないので再現はできないんですが、そういう新機能もついているということです。これいつでも撮影できるように今ねセットアップ全部終わってて、で設定、ライダーの設定、レンズごとに設定しないといけないんですけど、それも終わってるんですけど、一回削除してどういう風にやるのかっていうのをお見せしますね。それで今なんでこのキヤノンの C70 とシネマレンズが家にあるかっていうと、サザコーヒーの鈴木太郎さんっていう社長がいるんですけど、彼を主役としたドキュメンタリーを今撮っていて、でそのドキュメンタリー撮るにあたってキヤノンさんが貸してくれるっていうんで今ね借りてるんですよ。で、シネマレンズなんでもちろんマニュアルフォーカスなんですけど、撮影する時ってすごい人数少ないチームでやってるんで、なんかもうね、照明とかマイクとか、カメラももちろんそうなんですけど、いろんなことに気配らないといけなくって、でその中でマニュアルフォーカスでピントも自分で合わせなきゃいけないし、でも結構ねこれも T1.5 とかなんで、2とかで撮ることが多いですけど、インタビューでさえ、インタビューされてる人が前後に動かれるとピント狂っちゃうんで、常に合わせながらやってるんですけど、それでもなかなかねピントずれちゃう時も結構あって、でもそんな中で DJI さんから自動マニュアルフォーカスの新製品出ますっていうんで連絡が来たんで、ぜひ使いたいですって言って今ね使ってるんですけど、それの設定方法ですね。それをやりますね。メニュー画面から左からスワイプすると今ライダーのカメラの映像が出るんですけど、設定を押すとレンズプロファイル開くと今 20mm と 35mm 設定してあるんですけど、一旦これを消してですね、で1個目のところにレンズの焦点距離ですね、で 20mm なんで
セットして、でスタートモーターキャリブレーションですね。これを押すとフォーカスリングのところが動きます。ちょっといつもね動かないように押さえてますけど、これでフォーカスリングの可動域をこれが覚えてくれるので、フォーカスモーターのキャリブレーションが終わったら、次は焦点距離の調整ですね。それで今1メーター先に被写体を置いてフォーカスを合わせてくださいっていうふうに指示が出てるので、そういうふうにします。でカメラからだいたい1メーター、だいたいっていうかぴったり1メーターになるくらいの距離にサブジェクト、被写体を置いてですね、そして今ここライダーフォーカスが測定している 1.09 メーターっていう数字が出てるので、それを1メーターになるまでちょっと調整します。それで今段ボールに書いてある文字のところにピント合わせるんですけど、ピントはこのねフロントダイヤルでやります。フォーカスがあったらタップします。そうすると次は4メーターで同じことをしてくださいっていうのが出るので、同じことを4メーター先に被写体を動かして設定します。4メーター先のフォーカス今合わせたんでタップします。そしたらもうこれでいつでも使えるはずですね。ライダーのこの左側に AF マニュアルの切り替えボタンがあって、でここを押して緑だとオートフォーカスになって、今オートフォーカスやってますけど、ここを押すとオートフォーカスとマニュアルフォーカスの切り替えができるんですけど、僕はこの M ボタンにライダーの AF とマニュアルの切り替えの機能を割り当てているので、ここを1回押すだけでマニュアルと AF の切り替えができるようにしてあります。そうじゃないといちいち1回押しに行かないといけないので、ここに設定するのが結構自分は気に入っています。そしてフォーカスプロはねもう少しギアがありましてな感じなんですけど、これがフォーカスプロハンドユニットっていうやつで、さっきのフォーカスモーターをワイヤレスで動かすことができるものになります。フォーカスとアイリスとズームそれぞれ設定すれば全部動かすことができます。でちなみになんですけど、これバッテリーがですねソニーの NBF550 のやつなんですけど、僕が持っているやつはねサイズが合わないとかいろいろあってね、ちょっとまだ実際には使えてないんですが、ワイヤレスでモーターを操作できるものもあります。これがフォーカスプログリップっていう製品で、これねすごいよくて、で何ができるかっていうと RS4 Pro を介さずにライダーが使えます。もう後ろにのライダーとモーターの端子、USB 端子がついてるんで、これを直接こっちにつなげてライダーが制御できると。だからジンバルは使う必要はないけど、マニュアルフォーカスのレンズをオートフォーカスにして撮影したいっていう時とかですね、カメラのケージの横とかにですねこうつける場所あるんで、これを取り付けてカメラつけて、でオートフォーカスにして撮影するっていうような感じです。でこっち開けると、モーター入れる場所と、あとこっちのねフォーカスプログリップはバッテリー取り外せるようになってますんで、予備のバッテリー入れたりとかすることもできます。でここはライダーが入るところですね。DJI からねツイストグリップデュアルハンドルっていうのも出てまして、これなんですけど、特に RS4 Pro とかカメラの重量が重くなってくると持ってるのがしんどくなるんで、こう横にですねハンドルをつけて、で両手で均等に重量を分散させて持つようにすると結構ね疲れづらくなるんですけど、これ結構便利です。でこれが DJI のテザードコントロールハンドルっていうもので、これはこうやってハンドルを横につけちゃうとコントロールできなくなっちゃうんで、このコントロールしたいよねって
っていうので、これを、ここのハンドルを外して、でこのテザーコントロールハンドルをつけると、ここで、全ての操作が行えるようになります。で、これが今 RS4 Pro の方に C70 とシネマレンズ、マニュアルのフォーカスレンズがついてて、で、それを今オートフォーカス化しています。で、これから撮る映像は全部このオートフォーカスにフォーカスを任せて撮ります。どうぞ。ということで、以上 RS4 と RS4 Pro、 そして新しくなったライダーフォーカスを含むフォーカスプロ製品ですねのご紹介でした。では。